江戸時代、庶民の移動手段はひたすら歩くことでした。その日常がとんでもない身体能力を育てていたのです。私たち日本人の中の眠れる才能は驚くような可能性を秘めていました。今回は江戸の人々の健脚の秘密を探ってみましょう。靴の秘密。江戸時代の靴といえば草履とわらじ。草履はサンダルのように脱ぎ履きしやすい日常用の履物で、わらじはわらをで足に固定し、長距離を歩くための旅用として使われていました。以前の動画のコメント欄にはこんな実体験が寄せられています。元自衛官ですが、わらじで 30km 歩いたら数日動けなくなりました。実際にわらじを履いて歩いてみた人たちからはこんな声が多く聞かれます。底が薄く、砂利道や石畳では小石の感触がダイレクトで痛い。履き慣れず、指の股が擦れて痛む。足首に結ぶ紐が食い込んで痛い。わらじを履き慣れない現代人が苦労するのはある意味当然です。しかし江戸の旅人はこのわらじで長距離の旅をこなしていました。江戸大阪間を東海道で旅した場合、一般の旅人で13日から15日ほどかかったと言われています。薄い靴底を紐で足に縛り付けただけの代物で1日 30km から 40km を歩いていたのです。しかもそのペースで2週間毎日歩き続けるんですから、江戸の人たちの持久力は現代のアスリート並み。江戸時代は一般人でさえこのポテンシャルでした。彼らの健脚の秘密の一つが実はこのわらじの構造にあるのです。わらじは足指が自由に動く作りで、足裏のアーチをしっかり使えるようになっています。このアーチは歩くたびにバネのように働き、衝撃を吸収しながら前へ押し出す力を生み出します。さらにわらじは非常に薄く、地面の感覚がダイレクトに足裏へ伝わります。これによって第二の心臓と呼ばれるふくらはぎのポンプ機能が最大限に働く。長時間歩いても疲れにくい体はこの積み重ねによって自然と作られました。現代の舗装道路は土の道に比べて非常に硬く、足が着地した時の衝撃を全く吸収しません。歩行時で体重の 1.2 倍から 1.5 倍、ランニング時は約3倍の衝撃が足裏、膝、腰へと跳ね返ってきます。そのため現代の厚底シューズは靴が衝撃を吸収して足首や足裏の負担を軽減する構造になっています。現代人に扁平足が増えているのはアーチが本来の役割を果たさなくなっているからだとも言われています。わらじはまさにアーチを育てる靴だったのです。ただしわらじには一つだけ弱点がありました。消耗がとにかく早いのです。わらじは旅の距離や地形に合わせて厚みや編み方が異なっていました。より強度のあるい草や柔らかいトウモロコシの皮が使われることもあります。とはいえ耐久性は低く、現代の靴とは比べ物になりません。通常でも2日から3日、雨の日なら1日で履き潰してしまうほどでした。そのため街道沿いの茶屋では替えわらじが必ず売られていました。そして興味深いのは、これだけ大量に消費されていたわらじが全くゴミにならなかったことです。各宿場にはわらじの捨て場がありました。履き潰して捨てられたわらじは近隣の農民が肥料として持ち帰っていたのです。天然素材のわらじは大量生産、大量消費でありながら完全な循環型リサイクルが成立していたのです。江戸の人々は現代よりもずっとサスティナブルな暮らしをしていたと言えますね。歩き方の秘密。次の秘密は江戸の人々の歩き方、ナンバ歩きです。ナンバ歩きとは右手と右足、左手と左足を同時に出す歩き方。上半身と下半身を一つの軸として使うため、エネルギーのロスが非常に少ないのが特徴です。筋肉ではなく骨格で前に進む歩き方とも言われています。現代のように体をねじらないこの歩き方には着物が着崩れしにくいという利点もありました。また腰に刀を刺していた武士にとって体をねじる歩き方は刀が邪魔で歩きにくいのです。このナンバの動きは古い武術や能、歌舞伎の所作にも共通して見られます。最小限の力で動き続けるための身体の使い方でした。こうして見るとナンバ歩きは当時の暮らしの中から自然に育まれた体の使い方だったことが分かってきます。この歩き方を極めていたのが情報を命がけで運んだ飛脚です。幕府公認の次飛脚、諸大名が抱えた大名飛脚、一般市民用の町飛脚と用途によって分かれていました。江戸、
京都間で通常なら13日から15日かかるところ、最速の継ぎ火客は3日から4日ほどで走り抜けました。と言っても1人で走り続けるのではありません。数キロごとの宿場で次のランナーに荷物を手渡すリレー形式でスピードを維持していました。1人で目的地まで行く投資日客の場合、平均的な記録は1日約 80km とされています。また江戸時代の飛脚や旅人は現代では考えられないような超人的な健脚伝説を残しています。仙台藩には健脚の源兵衛として知られる早道の達人がいました。源兵衛は江戸を朝6時に出発し、その日のうちに仙台に到着したという驚愕の伝承があります。また高崎藩の飛脚は江戸高崎間を一昼夜で往復しました。この話は江戸後期の剣客千葉周作の書き物に残されています。ここまで来ると伊能の人超人伝説ですね。探検家の間宮林蔵は東京から青森の民馬山で約 800km を10日から14日間で歩きました。1日で約 60km から 80km 移動していたのはもちろんですが、それを10日から14日間毎日続けたスタミナに驚きます。間宮林蔵は身長が 157cm 程度と当時でも平均からやや小柄といった体格だったそうです。しかしその体格とは裏腹に驚くべき強靭な脚力と体力を持った探検家でした。飛脚といえばふんどし姿で街道を駆け抜ける姿が浮世絵にもよく描かれています。あれは主に町人が利用した町飛脚などのスタイルです。なんとも大胆ないでたちですが、あの姿にはきちんとした理由があるのです。最大の目的は装備の軽量化です。布は少なく汗を吸っても重くならない、風にあふられることもなく、長い距離を走っても身体の動きを邪魔しない。ふんどしはただの下着ではなく、飛脚が最も速く走るための最適な装いだったのです。ただ当時は裸は不作法という価値観がありました。素肌を晒すことは決して軽い行為ではなかったのです。そこで飛脚たちは肌に彫り物を入れました。彫られた図柄は竜、虎、般若、神仏、体に模様を刻むことで礼節と誇りを保とうとしたのです。過酷な仕事に挑む自分を奮い立たせる精神の鎧でもありました。また飛脚の仕事は山道、夜道、盗賊、野犬、突然の嵐など常に危険と隣り合わせでした。もし命を落としても特徴的な彫り物があれば誰なのかがわかるのです。現代人の中には入れ墨に対してやんちゃなイメージを持つ人がいるかもしれません。しかし当時の飛脚たちにとっては身元を示す唯一の手がかりであり、お守りでもありました。江戸の終わり頃、日本を訪れた外国人は飛脚の彫り物を見て動く芸術品だと驚嘆したそうです。昔の人の怪力の正体。また当時の外国人たちの記録にはこうした記述がよく見られます。日本人男性は小柄だが引き締まった筋肉と高い持久力を持つといった内容です。しかし、たくましいのは男性だけではありません。コメント欄にはこんな声も多く寄せられています。祖母が60キロの米俵をひょいと担いでいた。農家の女性の体幹が異常に強かった。これは決して誇張ではありません。昔の人々は日常生活そのものが全身運動でした。水を汲む、俵を運ぶ、田畑を耕す、かまどで調理する、重い荷物を背負って移動する。これらの動作は現代のトレーニングを超える負荷を自然に生み出していました。古写真を見ると農家の女性たちの姿勢が驚くほど美しいことに気づきます。背骨がまっすぐで骨盤が立ち、肩が開いている。これが長時間歩いても疲れない体幹を作っていました。健脚は足だけではなく全身の筋肉が支える力の積み重ねでもあったのです。食の秘密。しかし江戸の健脚を揺るがす出来事が起こります。白米信仰によって広がったかっけです。精米技術が発達し、白くて美しい米が贅沢の象徴として好まれました。その結果、ビタミン B1 が不足し、足がしびれ、力が入らなくなる人が急増したのです。特に江戸の都市部でかっけが多かったのは白米ばかりを食べていたからです。一方地方の庶民は麦飯や玄米を食べ続けていたため、
勝手になる人はほとんどいませんでした。ここで食と体力の関係を示すある記録をご紹介しましょう。明治期にドイツ人医師ベルツが人力車夫を使って食事と持久力の関係を調べています。当時の人力車夫は玄米や味噌、漬物中心の粗食で長距離を走り続けていました。彼らに当時の西洋式の食事を与え、数週間にわたって比較したのです。肉中心の食事に切り替えた車夫は数日で体が重いと訴えて走れなくなりました。一方、玄米や味噌、漬物を食べ続けた車夫は変わらず長距離を走り続けています。さらに肉食に切り替えて走れなくなった車夫も粗食に戻すと再び長距離をこなせるようになったと記録されているのです。肉の消化には多くのエネルギーが必要です。また肉の脂が血液中の脂質を増加させて血の巡りが悪くなり、全身への酸素供給力が落ちてしまいます。これが肉中心の食事に切り替えた車夫が数日で体が重いと訴えた原因です。一方、玄米や味噌を中心とした粗食は消化の負担が小さく、低脂質で血流を乱さない、酸素とエネルギーが安定して全身に行き渡り、持久力が維持されたと考えられます。健脚は歩き方や生活だけでなく、食の選び方にも大きく左右されていたのです。江戸の人々が驚異的な健脚を持っていた理由は特別な才能ではありません。わらじという足を育てる道具、ナンバ歩きという燃費の良い身体操作、麦飯、玄米という持久力を支える食事、日常生活そのものが全身トレーニング、この4つが噛み合った結果でした。現代の私たちの体も歩き方一つ、暮らし方一つで大きく変わっていきます。皆さんの周りにも驚くほど歩くのが速いお年寄りや不思議な身体能力を持つ方はいませんか？ぜひコメントで教えてください。今回の動画はここまで。このチャンネルでは学校の授業では学ばない日本の歴史にまつわる面白い話や興味深いエピソードを投稿していきます。楽しんでいただけましたら高評価、チャンネル登録お願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。